こんにちは、イフィです。今日は通学バッグの中身ということで、私が学校に持ってっているバッグの中身を紹介したいと思います。私はニューヨークにあるファッションの専門職大学に通っているんですけど、専攻取ったり留学している理由は自己紹介動画で詳しくいろいろ話しているので、よかったらそれもチェックしてみてください。まだコロナとかの影響で1学期間全部クラスはオンラインになるので、まだ学校にね通学していくのはまだまだ先になると思うので、今回は1年生2年生の時に持って行ってた中身の再現して紹介したいと思います。まずね、これがバッグ、トートバッグ、普通のトートバッグです。気分によって違うやつとかいろいろ使ってましたけど、基本的にトートバッグを使ってますね。中身はこんな感じです。これどこで買ったんだろう、ちょっと覚えてないですけど、思い出したら言います。はい、まずね、中身のナンバーワンはね、携帯。当たり前だけど携帯。そう、この携帯のカバーの中にね、いつもメトロカード、電車に乗るときになんかパスモみたいにピッとはできないんだけど、改札でスライドしていくやつです。メトロカードって言ってニューヨーク版の IT カード的なやつです。でその中にもいつもね、こうやってスチューデント ID 学生証も入ってます。忘れないようにいつもこの2つは携帯のカバーに入れてて、そしたら絶対忘れないから。次ね、お水。今からだけどいつもお水は欠かせないですね。水筒か、水じゃない、これ水筒っていうの。水筒、これね、多分ねダイソーで買ったやつ。はい、次、エアポッド、お財布、ハンドサニタイザー、日本語でわかんないと、あとヘアゴムね、いつでも使えるように。細々したものからちょっとちゃっちゃかちゃーっといってきますね。でバセリン、日本語だとワセリンだっけ、なんだっけ、なんかあるよね。日本語だとなんか違うんだよねこれ。リップにするのもそうだけど、顔を乾燥しているスポットに塗ったり体に塗ることもできるから、リップ小さい塗る用のリップを持つよりもこういうのを持ってた方がいろいろ便利で、一石三鳥ぐらいあるので、これはいつも持ってます。で次は文房具。筆箱は場所を取るので持ってきません、基本的に。そんな別に持つものもないから。シャーペン、ペン、ハイライター、カラーペン。このカラーペンは毎週色を変えてましたね。ちょっと気分上げようみたいな感じで。ほんとちゃっちゃかいくね。これでもかね、これメガネ。これ見て見えるかな、フィーフィーってあだ名も、名前っていうかあだ名も入れたの。動画入ってるメガネじゃなくて、パソコンやるときに紫外線じゃねえな、ブルーライトあるじゃん、青ライト、わかんない。ブルーライトをブロックするやつ。パソコンとかしてて頭とかが痛くならないように、これはいつも持ってってましたね、学校に。でパソコンする時だけつけて、あと頭よく見えたい時につけてました、こうやって。どう？これね、ブランドはゼンニーみたいな。これめっちゃいい、すごくいいやつです。で次はね、もっと学生っぽいものね。じゃじゃん、これがね、一応ノートとファイルを入れてるやつで、基本的に1個しか持っていかないけど、こんな感じでプリントとか資料とか入ってたり、あとなんでかわかんないけど2年生の時から普通のノートをあんまり使わなくなって、こんな感じで、そう、これ普通のコピー用紙にこうやってノートを書いてたから、両面ぎっしりだいぶ
これが私のノートだったので、これファイルとしてここに入れて、こっち側は自分で取ったノートで、こっち側はまあエッセイとか論文とかね、提出物とか配られた資料とかを入れてます。こういうノートの取り方はやりやすい教科とやりにくい教科があったから、これプラスたまにこの普通のノート、これちょっと見えにくいと思うんだけど、こうやって何個か分かれてるのね。5教科を1つのノートにまとめられるノートブックで、たまになんかテスト勉強とかするときはこういうノートを使ってます。こんな感じかな。ノートにはねちょっとね自信があって、本当私だけなんかアジア人の日本人のノートの取り方をしてて、日本の小学校中学校で学んだノートの取り方を一人で勝手にしてます。だから周りの人よりすごい時間かけてるけど、こんな感じで、ね、カラーコードとかちゃんとして表を作るのが大好きです。こういうのなんか好きだから結構やってます。たまにすっごくたまにもう書くのめんどくさいっていう時はパソコンでノートをGoogle ドックとかね Word とか使ってノート取ったりもしてるんですけど、パソコンは基本的にあんまり持っていきたくなくて、だから今日もこのバッグには含まれてないんですけど、重いからパソコンは基本的に持っていきません。そう、学校にパソコンルームがたくさんあるし、コンピューターがついてる教室もたくさんあったから、あんまり必要ではなかったですね、パソコン。ただやっぱりテスト前とか課題の締め切りが迫っている時とかはどこでもできるように MacBook を持参してやったりもします。これで一応以上なんですね、このバッグの中身は。ただビギニングでも言ったように専門職学校に行っていて、ヘンズオンのクラスもあって、ミシンを使ったりデザインとかは習わないんですけど、服を作る系のクラスも1学期に1個あったりしたので、そういう場合は荷物が増えるんですね。必要な材料、定規って言うんだよね。そう、縫い物セットだったりファブリック、布を持ってったりするのに、これだと全然入らないんです、小さいから。だからそういう場合は、そういう授業があるときはこれを使ってました。でね、学校で買ったやつもうすごいボロボロだけど、2年でこんなボロボロになったけど、こういう大きいキャンバスのトートバッグを使って、この中にそうね、こういうやつ、これ服を作るときに使ったりする定規なんだけど、こういう大きいものを入れたり、どうしても教科書とかが必要な時もこっちの大きいバッグを使ったりしてて、これもね、記事の勉強とかをするクラスとかも取らなくちゃいけなかったから、こうやって、これ可愛くない？可愛いけど、ね、こういうなんて言うんだろう、ファッション学校独特の学校のマテリアルとかもあって、結構荷物が多いので、それは臨機応変に対応してました。自分のスケジュール的に毎日学校に行くのが嫌だったんで、月曜日から水曜日にぎっしりと1日に3クラスずつバーっていっぱい取っちゃって、てか1コマ1授業が、私の学校は長くて4時間短くて3時間、その3時間のクラスを3個1日取ったら本当に朝から夜までずっと学校にいるんですよ。だからそういう時はちょっとしたスナックだったりを持っていかないとすごいお腹が空いちゃうから、もちろんランチブレイクとかは買って食べてるんですけど、そうね、これプラス食べ物を持ってってました。で、結構ナイトクラス、夜のクラスとかが多かったので、午前中バイト行ってそのまま直接大学に行くっていう日も毎週やってたりしたので、この重い荷物プラスバイトの制服とかで結構荷物は多めでした。そんなこんなでこんな感じです。どうでしたでしょうか。持ち物としてはあんまり日本の大学生とは変わらないんじゃないかなと思いますけど、また留学というか私の行ってる学校の仕組みとか
クラスがどんな感じとかいうのももっとこれからどんどん話していけたらなと思うので、そうだ、オンラインとかね、またクラスが始まったらオンラインクラスの一日の流れとか、学校がいたらこんな感じみたいな感じでいろいろ撮っていけたらなって思うので、これからもお楽しみに。チャンネル登録、いいね、よろしくお願いします。またね。実演、私の学科は実演の学科、専攻は実演クラス、実演クラス、復習。How do I explain this?